こんにちは。今日は朝起きた時から雨が降っていました。そんなに強くは降っていなかったんですが、ほぼ一日中雨でしたね。なんとなくもう保護色のようになっているスズメがご飯を食べているところを見ていただいています。他にも白石霊やつぐみ、ヒヨドリなどが来ていました。スズメ2羽しか来ていませんね。ぬかをまいていないからですね。皆さんに心配していただいていました。花がついているのに植え替えを強行した花たち、みんな元気にしております。雨が続けばもう間違いはないと思うんですが、万が一枯れてしまったとしても、球根は大丈夫だと思います。この一輪しか咲いていないナイトキャップも別な場所に植え替えてしまいました。ピピットもね、元気に大丈夫でしたよ。ツツジの花が傷んでいるので本当は摘んでやりたいんですが、今日はちょっと時間がありませんでした。アルストロメリア、アルストロメリアもたくさん植えてあるんですけども、青々としてきました。ヒューケラやオダマキも雨のおかげですくすく伸びています。ジャーマンアイリス、雨が嫌いだと言いましたが、やはり全く雨が降らないと、伸びてこないんですけども、すくすく伸びてつぼみがたくさんできています。ポピー咲きの姉もね、今日は花を閉じていますね。アネモネは本当に色が綺麗で小さいけど豪華ですよね。先日友達のところから里帰りした白い忘れ名草なんですが、なんとうちにもあったんですね。もうドロンコだし小さいし、なんだか分かりませんが、そのうち育つと思います。この前から気になっていたスノーフレーク、今日は掘り起こしたいと思います。シンフォリカルポスの木がやられてしまいそうだったんですね。これが掘った後です。根っこが出ていますけどね。そしてこちらがスノーフレークなんですが、なんと球根が100個ぐらいできていました。一つ一つの球根はそんなに大きくないんですが、でこちらは彼岸花、彼岸花の球根も20個ぐらい、すごい育っていました。シルベストリスは今日は花を閉じているんですが、この裏側のピンクっぽい赤っぽい色がなんか可愛いです。オーデマリ、こちらも雨が降って生き生きしていますね。葉っぱも綺麗になってきました。角度によってはちょっと葉っぱがハートに見えたりもするんですが、ハート型ではないですね。キバナイカリソウ、地味な花ですけども、花が咲いてから葉っぱが出てきます。長細いハート型のように見えますね。ハートつながりということで、全く別のものですが、丸いハートの形の葉っぱをした丸葉の木です。まだ葉っぱが小さいんですけどね、大きくなってもハートの形です。柏葉アジサイ、3種類植えてあるんですけども、柏の木の柏の葉っぱのようなアジサイということで、普通のアジサイとはだいぶ、木の形も葉っぱの形も花の形も違うと思います。ちょっと今のところ木の違いは分かりづらいと思うんですが、3品種植えてあります。白い花が咲きます。クリスマスローズなんですが、若い緑の葉っぱがどんどん一気に伸びてきました。で、もともとの花がついている葉っぱの方が、小さく感じますね。こんな風に若い葉っぱがぐんぐん伸びている時は、古い方の花のついている茎をちょきんと根元から切ってやってもいいと思います。臨機応変に対応してください。夕方になっても空はこんな感じで、どんよりですね。丸を今日も滝行をしました。首のところにね当てて、
滴り落ちる水を飲んでいるんですけども、楽しいんでしょうかね。それでは今日は丸を見ながらさようなら。